待ったなし。なんとかしないと。スパイダーマンだ、行け。飛ばすんだ。赤信号だったの見えてた。マイルズが言ってたマルコの記憶の結晶かな。調べてみよう。また会えると思ってたよ。結晶を調べてみよう。キリア、俺たちは見張られてる。でも心配することはない。俺に任せろ。マルコは見張られてると思ってたんだ。キーミアか。一体誰だろう。
MJ、 あなたの家に荷物を置きに行くとこ、裏口開いてる？どうだろう、今朝急いで出たし、僕も行くよ。 OK、 二人とも学校は平気そう？あ、うん。大変な初日だったね。明日は何もないといいけど。ああ、絶対何もないって。またね。はあ、首もきついけど、彼女に伝えるのはもっときつい。うちの店は店頭重視の店だが、時には新しいこと。いい写真撮れたかい？ネットにあげて。ああ、あの店か。まあ、実のところ新しいフレーバーの生地がきっかけで初めて訪れたんだが、あの店には伝統の味が好きで通ってるんだよ。伝統が伝統であるのには理由がある。入りか、今ならまだ間に合う。待った、乱入してるのはそっち、それとも僕？どっちでも OK。 いいか、スパイダーマン。おしまいだよ。こんなもんじゃないぜ。助っ人本当に助かったよ。いいんだよ、次のバトルの後はピザを怒らせて。だった。それもこれもサンドマンのせい。だいぶ慣れてきたみたいだね。まあ、町ではかなり便利。でもバイクって柄じゃないのかもね。似合ってるけどな。どうしたの？クビになった。あの仕事につけてすごく喜んでたのに。せっかく楽器の計画も立てたのにさ。来週ジャガイモヘリコプター作る予定だった。残念だったね。実は私も同じく無職になっちゃうかも。ジョナの大掃除？そんなところ、あの人は過激なエリート施策を進めてるんだ。何それ、どういうこと？つまりね、来週一面を飾る記事を書けない人はみんなクビだったら心配いらないね。トップレポーターだしさ。中身は？シムカリア本の売れ残り。もう家に置く場所なくて。レビュー良かったのに。なのに売れたのは14冊。誰もシムカリアには興味ないの。でも最大手のビューグルでなら世の中を変えられる。まあクビになったらお先真っ暗だけど。 MJ のやりたいことはビューグルでしかできないの？だって組織の外から世の中を変えようとしたけど、結果14冊。だから内側から変えていかなきゃ。掃除する時間なくて。奥は？どうぞ。
それじゃっと片付けるか。フィーストのために家を抵当に入れて、今度は僕が挟む。これやりたかったんだよね。やる時間ゼロだけど。さあね、正直しばらく休みたいところだけど、金欠だしさ。だったらこの家を売れば？それはできない。できなくないけど無理だよ。落ち着くまでローンは私が払おうか。ダメだよ、そんなことさせられない。それにジョナがリストラ考えてるんだよ。私をクビになんてさせない。この家はすごく大事な家でしょ。なんとかしよう。君って女神。それでさ、同棲のこと考えてみた？その話はもうしたでしょ。私の活動拠点はマンハッタンなの。ここなら熱々ディナータイムも過ごせるよ。夕食時に家にいたことなんてあったっけ？ないね。ねえ、これ何？全部メイおばさんの？ああ、寄付するつもりでさ。まあ、いずれ、うん。それ何？あなたが可愛かった頃の写真。これ見るの久々だな。寝室で撮ったやつだ。なんで撮ったんだろう。バランスか、どういう意味？穴開いたままかな。見に行ってみよう。見つけたら教えて。私はあなたが隠してた写真を見てるから。あの穴はどこにあったっけ？メイおばさん、このメガネのサイズ。ベンおじさん、かっこいい。スパイダーマン、奴は脅威か、はたまた悪党か。それじゃ喋って。あの男は間違いなくとんでもない悪党だ。スーパーヒーローと呼ばれてもてはやされてるけどな。やつはスーパーでもヒーローでもない。じゃあつまるとこなんだ？詐欺師か、目立ちたがりか。まったくバカげてる。一体何の音？あ、音って。なんだピーターったら。それはつまりネズミの音が聞こえた気がしたからさ、壁の奥で。ねえピーター、どうしたの？別に、ただその…学
生の頃ね、討論クラブの部長をやっていたの。それとサッカー部のキャプテンとオーケストラの第二バイオリン奏者も。それこそ毎年新しいことにチャレンジしていたけれど、さらに優等生名簿にまで乗ろうと欲張ってね、ボロボロになったの。全部頑張ろうとして帰って、何もかも中途半端。それでね、ブレーキをかけたのよ。バランスはね、一生かけて学ぶものよ。終わりはないの。私もまだ学んでる。ほら、どうぞ書いて。おばさんの言う通り、全て背負うなんて無理な話だよね。 MJ のとこに行こう。新情報、ラフトが明日査定で囚人をレイブンクロフトに移す。どの囚人？さあね、突き止めてみせる。MJ！ おっと、MJ のハグはまだドクターストーン。ごめん。ハリー、会いたかった。僕もだよ。おばさんのことを。その気の毒に。ヨーロッパはどうだったの？嘘ついてごめん。街で隔離治療を受けてたんだけど、心配させたくなくて。お母さんと同じ病気？そう、同じだった。もう症状は消えたって。ハリー、それって信じられないよ。見違えたね。気分も最高。ああ、仕事行かなきゃ。明日ディナーしよう。コニーアイランドは昔みたいに決まり。意外。あれね、シムカリアで習得したと。連絡なしで突然ごめん。全然いいって。中入る？実は一緒にサイクリングしたいと思っててさ。いいね。フルーガルフライヤー号まだ動くんだ。昔みたいにひとっ走りしようかなって、うん、僕が乗ってたやつ。いや、ネットで見つけた。かなり似てるだろ。すごい、そっくり。見てよこれ、同じステッカーだ。本当にこれは僕のじゃないの？行くか。ああ、どこ行く？秘密。ほら、置いてくぞ。ねえ、本当に平気？ああ、気分バッチリ。念のため杖はついてたけどさ、なくても平気。僕なんかより元気そう。